そこでトット大博士の大発明、弾薬スーパー強烈なミンの出来上がりだけど、一個じゃどうしようもない。嘘だよ。聞くか聞かぬか、トット大実験。いや待てよ、もしもってこともある。こういう実験はカバ君に限る。実験成功。偉いってもんじゃないよ。そんなバカな。説明もほどほどにしなきゃ、体が持たないよね、カバトット。カバトトットは仲良し小良し、カバトトットでカバトット、チョチョンガデンガラリンゴ、デンガラリンゴ、デンガラリンゴ、チョチョンガデンガラリンゴ、デンガラリンゴ、ドン。ここはババトット、開店早々だってのに客が来ないね。来たかもじゃないけど、カバ君が来たよ。切れる。うわ大変、トット君どうする。サービス満点。でもこれじゃカバ君がかわいそうだよ。こんちカツラのいいのがあるからね。そこでトット君、気配薬の調合。
く。床屋ってのは髪の毛を伸ばすとこだったのかね、パパトット。パパトトットは仲良しごよし、パパトトットでカバトット。チョチョンガデンガラリンゴ、デンガラリンゴ、デンガラリンゴ、チョチョンガデンガラリンゴ、デンガラリンゴ、ドン。パパくんの食事の時間だよ。イエーイ。やれやれ、食事のたんびに嫌になっちゃうよね。綺麗ないい仲じゃこと、カバトット場から。早朝な音楽に乗って歩を進める二人の偉い王様。果たしてこの城はカバトット城かトットカバ城か、対決の時は来た。椅子を取り合って激しく争う偉大な二人の王様。いよいよ対決の時、勝った方が勝って負けた方が負ける。どういうわけか水が出て、そしてますます緊張は高まる。Oh.
緊張すると出るものは出る。そしていよいよ本当の最後。カバトット城かトットカバ城か、戦いはいつ果てるともなく続き、そして永遠の謎を残した。わけか、どうしたわけか、カバ君とトット君が気になっておもらい合戦。哀れなトットにお恵みを。哀れなカバにお恵みを。やりすぎだよ。世の中厳しいからね。こうなりゃ羽もお金のうちね、トット君。
できすぎーカバトット。カバトトットは仲良しこよし。カバトトットでカバトット。チョチョンがデンガラリンのデンガラリンのデンガラリンのチョチョンがデンガラリンのデンガラリンのドン。ポット君ぼちゃぼちゃ泳いでいい気持ち。カバくん、玉のお肌を焼きながらお昼寝の真っ最中。にゃにゃ、トットくんのベッドにタコタコ寝てる。どうもすみませんぐらい言ったらどう？なるほど、ゆでたこにしちゃおうってんだね。だけどカバ君どうなるの？やれやれ、やっと落ち着ける。寂しいけど、たまにはねぐらを変えてみるのもいいじゃないの、トットくん。カバとトットは仲良しこよし。カバとトットでカバトット。チョチョンがデンガラリンのデンガラリンのデンガラリンのチョチョンがデンガラリンのデンガラリンのドン。左がトット天文台、右がカバ天文台。カバ先生、ただいま天体の観測中。あれが月の静かの海、あれがかわいこちゃんの水圧、カバくんのエッチ。トット先生も天体の観測中。いやいや、ほら、なんて星かいな。レンズはいいの使わんといかんね。一体この二人何を観測してんのかね。いやいや、隕石だ。怒った怒った。水中観測ってのもいいもんだよ。いやいや、
インベーダーか UFO か、その飛ぶ円盤の来襲。いやー、宇宙人。なんだいこの望遠鏡。お達者でーす。その世の月は何やらトット君に似てたってさ。はるばるとカバとトットのピラミッド調査団一行は今まさにピラミッドの秘密を暴こうとしているのであります。おお、この棺、トット君の研究熱は好奇心をかきたてる。仲間だもん、手当てをしてやらなくちゃ。おいおい、その包帯は？ほら、ミラマンが起きた。あれ、そっくり。トット君、それは違うよ。さて、自分の島へ戻ってきたはいいけれど。なんか変だな。こちらは閉じ込められたカバ君。あれ？観光客。こりゃ大変、ピラミッドを壊しちゃった。スフィンクスじゃないピラミッド。逃げちまうなんて無責任だよ。おい、カバ君。カバとトットは仲良し、こよし。カバとトットでカバとトット。チョチョンガ、デンガラリンゴ、デンガラリンゴ、デンガラリンゴ、チョチョンガ、デンガラリンゴ、デンガラリンゴ、ドン。いつものように、カバ君の口の中で寝ているトット君である。しかしながら、ながらながらながら、ちょいとおかしい。へぇ。れれれ。おかしいおかしい、絶対おかしい。熱すぎるよーい。しかしながら外は寒い。なじょにして中があんなに暑かったのでありましょうか。カバ君、風邪をひいちゃったんだよ。そこで優しいトット君、トットとお医者に早変わり。しっかりやってくれー。やるやるとは聞いてたが、やってるね。
やってくれてるね。温泉になったんだって？まさか。しかしちっとも良くならない。カバ君かわいそうだね。やれやれ、どうやら熱が下がってきたようだよ。今度はトットくんだぜ。やれやれ、カバトット。カバトトットは仲良し、ごよし。カバトトットでカバトット。チョチョンガ、デンガラリンゴ、デンガラリンゴ、デンガラリンゴ、チョチョンガ、デンガラリンゴ、デンガラリンゴ、ドン。ここはトット王子の住むお城。トット王子またまたいつもの悪い癖で覗きを始めました。ところが今日は美しいカバのお嬢さんを見つけたのです。トット王子ポーッと来ちゃって、早速カバ大臣に命令して村の娘を全部集めてパーティーを開くことになりました。一方、こちらはお嬢さんカバのお家。姉ちゃんたちは晴れ着の奪い合い。おっかない顔のママトットン。カバのお嬢さん、本当はこのママのママっ子だったのです。かわいそうなお嬢さんは一人でお留守番。そこに出てきたのは魔法使いのおばあさん。夜の12時までの約束で美しいドレスと素晴らしい自動車をくれたのです。美しいカバ姫は、おやカバ大臣と仲良くなっちゃったよ。だけどカバ姫を最初に発見したのはトット王子。そりゃいけない。12時になると魔法が溶けてしまう。石段に大きなお尻の跡を残してカバ姫は帰ってしまいました。たった一つの手がかりでトット王子は姫を探します。ああ大事な方が割れちゃった。割れた後は姉さんたちにぴったり。やれやれ、石の割れ目が運の尽き。それにしてもウーマンリブってすざまじいもんだね。こうしてカバ姫は幸せになりました。とさ、カバとトットは仲良しごよし。カバとトットでカバトット、チョチョンガデンガラリンゴデンガラリンゴデンガラリンゴ、チョチョンガデンガラリンゴデンガラリンゴ、ドン。おやおや、カバ君って見かけによらず器用だね。煙の害、かわいそうなはトットとござい。
慣れないことはやめた方がいいと思うよ。カバ君の真似をしようったってね、トット君無理無理。灰も積もれば山となる。いやー成功成功。ここんとこよく言われてっけど、煙の害って強烈だよ。ほらほら、ついにウルトラ水爆型。煙の輪で住んでるうちはまだ良かったけどね。安らかにおやすみなさい、トット君。何やらつけたパラシュート。え？それやじま、急げ急げ。やったやった、大発見。うっしっし、美しい美しいファッションモード。よせよせ、似合わないよ。トット君、彼女のドレス作るんだってさ、よく見てやってよ。
物はこっちだ。トット君は怒ってる怒ってる。こうなりゃ何だってかんだって追い出さなきゃ。かっこいい。決闘で決着つけようってんだな。偽物の勝ちだって。世の中どっか狂ってる。見てあの足。なのだ。かっこいい。なるほど。口の中でもレースマシンに夢中になってるトット君がいた。この物語はスピードに命を懸ける男たちの輝かしい苦闘の物語でありました。デンガラリンゴ、デンガラリンゴ、デンガラリンゴ、ドン。
トット君、今日は写真屋さんを始めたけど、右だ左だ、いや右だと注文がやたら多いよよ。なんで逆さまなの？どうかな、モデルのポーズが悪いのかな。モデルは悪いが、カメラマンは頭いいよ。トット君、腕もいいけど、頭もいいよ。なになに、カバ君の同窓会かな。これじゃとってもフレームに入らないやん。やれやれ、やっと落ち着いた。今度こそ割ってんだけど、どったの、誰もいなくなっちゃって。決まった。カバトトットは仲良しこよし、カバトトットでカバトット、チョチョンガデンガラリンゴ、デンガラリンゴ、デンガラリンゴ、チョチョンガデンガラリンゴ、デンガラリンゴ、ドン。南の島の美女美女美女。それにしてもどこで得するかわからないもんだね。すぐ真似する。どこで損するかもわからないね。憧れの島。
なんだい、いつもの場所じゃない。ということは地球を一回りしてきたということ？嘘だよ、カバトット。おやおや、指名手配の写真かな。いや違う、トット君、カバ君より大きくなりたいんだってさ。そこでトットは考えた。できた！出ました！巨人トット！薬が切れるとこれこの通り。やったぜトット、いい気持ち。あれ、カバ君の鼻に薬が。出た、出ました、ウルトラバカ。いや失礼、巨大カバ。やれやれ、えらい薬発明しちまったもんだね。おかげで自分の家へ行くにもこの始末。口の中じゃ隙間風が強すぎるってんで歯の中にしてみたんだけど、んでありゃお隣じゃ虫歯の拡張工事。発明もほどほどにしなきゃね、カバトット。世界美カバコンテストの始まり。まずはインドカバ、アフリカカバ、ジャパンカバ、アメリカカバ、タイカバ、オランダカバ、ギリシャカバ。カバ君の彼女。あっと君、笑っちゃ悪いよ。さて次は皆様お待ちかねの水着審査に移ります。カバ君海外しくお手伝いしちゃってるよ。それにしてもさ、彼女鏡を見たことあんのかね。ギャホー、でプンカバカバ並んだ。カバ君怒った怒った。いよいよミスカバー
決定の瞬間。カバ君のガールフレンドが選ばれた。トット君甘い甘い。収まらないのはメカバたち。アバタもエクボって言うからね。カバとメト。カバとトットのいたずら合戦だよ。まずはご挨拶。先制攻撃見事に成功。トット君ホッとしてるようだけど、甘い甘い。カバ君見事なしっぺ返し。おや、トット君、お昼寝中のカバ君にいたずらしようっての。ずるいよずるいよ。あー、いい気持ちなんてのんきにしてていいのかな。女の子を使うなんてカバ君も鋭い。トット君、絵の具なんか塗っちゃってどうする気。トット君やるやる。カバ君も絵の具で何か塗ってるけど。珍しい。カバ君にプレゼントだってさ。カバ君もチューしてもらおうってんだけど。けど、それじゃあってんでカバ君もプレゼント持ってきたよ。その手は食わない、食わない。先生
いや、今度はでっかいプレゼント、トットくん何しようってのかな。トットくん、身から出たサビだよ。おや、仲直りするつもり？そんなわけないよね。小さくても心のこもったプレゼント嬉しいね、トットくん。おやおや、道路に立って一体何をやらかそうってのかな。おじきのものもらい？いいえ、失礼いたしました。かっこいいヒッピーカバトットでした。またまた、トットくん悪知恵を働かしたな。なるほどね、道の真ん中に立ってりゃしようがなくて止まるだろうってんだな。でも車の来る方に立ってると危ないぞ。そーら来た。救急車だろうが何だろうが車に乗れてよかったよかった。カーバトットカバトット、カバトトットは仲良しこよし、カバトトットでカバトット、チョチョンガデンガラリンゴデンガラリンゴデンガラリンゴ、チョチョンガデンガラリンゴデンガラリンゴ、ドン、チャンチャアチャン、なのはにとまる。トットくん、かっこいいこと考えちゃってるけど、果たしてうまくいきますかどうかどうか。こと思えばまたあちら。トットくん、考え込んじゃってるけど危ないな。
お主やるのか。そりゃないよ、蝶々がかわいそうだよ。よく聞くぺったんこ。たまには静かに反省しなきゃね。くん怒ってる怒ってる。しばらくそうやっておとなしくしてもらわなきゃ。安心して空も飛べないよね、蝶々さん。たった一家の木の実、狙っているのは二人。境界線を引いて落ちてきた方が取るって寸法だな。テントまで張っちゃってま家にまで泥棒が入るなんて、まあ、このごら物騒だね。そこでトット君は考えた防犯のうまい方法ないものか。
来た、泥棒のやつ、今度はこのステレオを欲しがるに違いない。出来上がり、見えないカバ君。音はすれども姿は見えず。相手が相手ならこっちもこっち。考えるよりちゃんと戸締まりするのが泥棒よけの一番の作戦だよね、カバトット。カバトトットは仲良し小屋し、カバトトットでカバトット、チョチョンガデンガラリンゴ、デンガラリンゴ、デンガラリンゴ、チョチョンガデンガラリンゴ、デンガラリンゴ、ドン。決まってる、トット君のスパイ大作戦。スパイってのはかっこよくなきゃね。たまには石抜きも必要だもん。来た、来ました、カバ王国の諜報部員。トット君、ガラクタなんか引っ張ってきてどうするつもり？たとえ失敗しても当局は一切感知しないから、そのつもりで。なんて言われちゃうからね。スパイって命を懸けた仕事なんだよね、カバトット。カバトトットは仲良し小屋し、カバトトットでカバトット、チョチョンガデンガラリンゴ、デンガラリンゴ、デンガラリンゴ、チョチョンガデンガラリンゴ、デンガラリンゴ、ドン。結構毛だらけ、猫灰だらけ。カーバ君、結構な真珠の指輪だね。あれほれ、トット君、すぐ人のもの欲しがる。
カバ君を言いくるめて何やら新しい方法でやるらしいよ。なるほどね。ペンダントペンダントカバトットカバトット。怠け者のトット君、動きたくないカバ君、どっちも物臭だね。そのうち食べ物もなくなっちまって、で仕方がない食料探しに出かけようってわけだ。そりゃないぜ。いくらお腹が空いてたってトット君は焼き鳥じゃないよ。とてもカバ君にはかなわんのだよ、カバトット。
ここはトット最高裁判所。被告はカバのカバオ。哀れなカバオはどうして捕まったのでしょうか。魚の方がカバオに釣られたかったのに、鳥は怒ってカバオを訴えた。カバオに言わせりゃそれは無実の罪、判決、拷問の後ギロチンで死刑に処す。まずは無知打ちの刑。次は玉虫の毛。次は焼きごての毛。おや、気が狂ったのかな。さあやるやる。ついにギロチン台の登場。被告人は無実のカバを拷問した罰として終身刑。うわい、あら、身から出たサビ、泣かない泣かない、トット君。カバとトットは仲良し、小良し、カバとトットでカバとトット。チョチョンガ、デンガラリンゴ、デンガラリンゴ、デンガラリンゴ、チョチョンガ、デンガラリンゴ、デンガラリンゴ、ドン。カバ君、彼女とケーブルカーに乗って幸せ。トット君、そんなに羨ましがあると体に毒だよ。
カバ君のチュッチュの邪魔したんだもん。当然の報いだよ、カッパ君。カバとトットは仲良しごよし。カバとトットでカバトット、チョチョンガデンガラリンゴ、デンガラリンゴ、デンガラリンゴ、チョチョンガデンガラリンゴ、デンガラリンゴ、ドン。空は青空、波静か。カバとトットは仲良くのんびり魚釣り。なんで、おや、これはまさしく宝の地図。半分ずつじゃしょうがないのにね。旧式の潜水服でもトット君はご機嫌。カバ君やけのヤンパチで空気を送ってるよ。カバ君はいいな、そのまま水に潜れるんだもん。トット君も負けられない、新式のアクアラングをつけてきたよ。まあ、器用はいいか。こちらはトット君。見つけた！あった！ダイヤが団体であったぞ。ありゃ、タコの指輪だったんだ、わしゃ。はい、いえよ。宝探しは諦めたかな？おう、諦めない。宝物を取るか、命が大事か。命あってのものだれだ。逃げるが勝ち。逃げろや逃げろ、カバトット。カバトトットは仲良しごよし。カバトトットでカバトット。チョチョンガデンガラリンゴ、デンガラリンゴ、デンガラリンゴ、チョチョンガデンガラリンゴ、デンガラリンゴ、ドン。雪は降る降る、静かに積もる。寒い。雪にはまるで弱いトットくん。あれ、カバくんの意地悪。トットくん、耳から入ったら。いやあ、ボインちゃんの雪だった。うまくいった。だけどやっぱり寒いね。たったくんやるやる。カバくんも負けちゃいないよ。こうなったら破れかぶれのやけたちだ。一巻の終わりにしちゃかわいそうだってんで、カバ君に親切だね。トット君に風呂を沸かしてあげてるよ。
楽あれば苦ありって言うからね、そういい気にばかりはなってらんないよ。寒いのはお互い様だもんね、カバトット。美しい美しいとトット君がチュッチュッチュッそれやっぱり夢だ、そんなはずないもんね。ああそうか、カエルの声がうるさくて寝られないんだね。少しはマシかもね、カバトット。カバトトットは仲良し小よし、カバトトットでカバトット、チョチョンガデンガラリンゴデンガラリンゴデンガラリンゴ、チョチョンガデンガラリンゴデンガラリンゴ、ドン。北風ピューピュー寒い夜、貧しい花売りカバは鼻水垂らしてかわいそう。おお、なんという侮辱。返すべきかもらうべきか、それが問題だ。いや、いかんいかん、返さなきゃ。かっこいい。今日も稼ぎがチンチロリン。うちには可愛い恋人が待っている。これでいいのだ、幸せはお金じゃ買えないのだ。一方こちらはトットの屋敷。
浮気な可愛い子ちゃんも乱れてるよ。月日は流れ、昨日の金持ち、今日は哀れな花売りトット。それに引き換え、なんと我が身の哀れさよ。こんな金受け取れるかい。と言ってみてもね、背に腹は変えられない。恥も外聞もあるもんかい。ねえ、たったくん。ちょちょんがでんがらりんがでんがらりんがでんがらりんがちょちょんがでんがらりんがでんがらりんがどん。美しい美しい美しい。お、なるほどね。トット君、芸術に凝り出したってわけだ。気に打たれる麗しの彼女。おお、今度は石膏で彼女の像を作ってんだね。静かに静かに夜、芸術家は音楽を奏でる。ここはカバとトットの住む離れ小島。いつもいつも二人っきり。ディスカバートット、どこか遠くへ行きたいな。と言っても誰も連れてってくれない。よっしゃ、そんなの自分で行くさ。
頑張らなくっちゃ頑張らなくっちゃやったやったカバトット丸の出来上がりカバとトットの行く手には冒険と笑いが5万止まってるよまた見てねカバとトットは仲良しこよしカバとトットでカバトットチョチョンがデンガラリンゴデンガラリンゴデンガラリンゴチョチョンがデンガラリンゴデンガラリンゴドンそこに山があるからってんで登っているのはカバとトット。トット君、カバ焼きでも作ろうってのかな？トットカバは前人未到の岩山を征服したのであります。トット君自分だけの手柄にしようってんだな。ずるいよずるいよ。一番乗り競争をしようったってそんなとこじゃ無駄だと思うんだけどどうだろうねカバトット。かっこいい！カバとトットの水上スキーだよ。いや、かっこ悪い。なるほどなるほど。トット君も考えたね。
何やってんの、水中好きじゃないでしょ。選手交代。あは。せっけー、かっこいい。するのは言わずと知れたカバトット。ここは幽霊屋敷で有名なカバトット教の住処だよ。やだエッチ、両方で覗いてんの。トットコモの幽霊、どうやらカバ君を嫌ってるみたい。おいらそら嫌がらせが始まった。それに引き換え、トット君には親切だこと。ひどい差別待遇だもんね。こりゃトット君にとっちゃ幽霊屋敷じゃなくて高級ホテルみたいんだ。いやいや、カバ太鼓も怒った怒った。トット、カバはカバ、似た者同士で仲良くしなきゃね、カバトット。来る日も来る日も白いクジラを求めて航海を続けるエイバブトット船長。これは白いクジラの虜になった勇敢な船乗りの物語である。なんだい漂流者か。
何も嵐も乗り越えてエイバブ船長は今日も行く。いたいた、まさしく白クジラ。カバ君、棺桶を作るなんて縁起でもない。そりゃないよ。棺桶に救われるなんて、なんとまあ皮肉だね。こうでもしなきゃ諦めきれないもんね、カバトット。平和のんき、やることなし、刺激求むだなんていい気なもんだね。原始時代どうなってんの。いやいや、これはまさしくタイムマシン。恐竜と間違える。悪いや悪いや。昔昔その昔、カバ君がトット君の歯を磨いていました。美しい彼女を見つけたトット君は心配ご無用。これが大昔のプロポーズなのだ。今度は行き過ぎ。トット君の孫がいるわさ。時代が変わっても変わらないのは歯磨きの役だね、トット君。
です。野も山もお花がいっぱい。カバ君ってお花が好きなんだよ。ほら気をつけなさい。綺麗な花にはトゲがある。トット君のお部屋にも花びらがちらほら。だけどのんびりしちゃいられないよ。怒ってる怒ってる。トット君ハリネズミを水の中捨てちゃいって言ってるんだよ。キャー、残酷なことするね。やったカバ君にできるわけないよね。かあ、やってるやってる。トット君信用できるのは自分だけだもんね。ほんのちょっと計算がずれただけだよね、トット君。またまた計算違い。ままならないものだよね、世の中って。さすが、頭いいね、トット君。40人のトット盗賊だよ。開けごま。おじよごま。岩陰でそっと見ていたアリカバは、いやあ、あるある。ひらけ、いも、ひらけ、チャック。あれ、呪文を忘れちゃった。
こうしてアリカバは大金持ちになったとさ。カバトトットは仲良しこよし、カバトトットでカバトット、チョチョンガデンガラリンゴ、デンガラリンゴ、デンガラリンゴ、チョチョンガデンガラリンゴ、デンガラリンゴ、ドン。カバトトットの海水浴だよ。トットくん、浮き袋がなきゃ泳げないんだってさ。石なんか持ち出しちゃって、トットくん、またまたいけない子。カバの一年、石を膨らませた。波打ち際が一番だよ。ねえ、カバトット。カバトトットは仲良しこよし、カバトトットでカバトット。チョチョンガデンガラリンゴ、デンガラリンゴ、デンガラリンゴ、チョチョンガデンガラリンゴ、デンガラリンゴ、ドン。相も変わらず、カバトトットの二人旅だよ。どこを向いてもおてんと様と大海仲間が食べ物に見えるようになっちゃもうおしまいだね。あれ、トット君悪いよ悪いよ。ヘビチッチップ。ヘビチッチップ。
どっちが食べたか知らないけど、あさましいね。あだケンカなんかしないで仲良くした方が利口だよ。それにしてもよく涙が出るよね、カバットッと。津の海を股にかけ、世界を荒らす海賊船カバトット号。トット船長かっこいい。いた、デラックスな獲物。ニュいや、回っちゃった目はこれこのとおり。なんだ、ナンパ船じゃないか。おや、キラリと光る金貨が一枚。金貨のトリッコ、あさましい、負けてくるね、カバトット。カバトトットは仲良し、こよし、カバトトットでカバトット。チョチョンガ、デンガラリンゴ、デンガラリンゴ、デンガラリンゴ、チョチョンガ、デンガラリンゴ、デンガラリンゴ、ドン。おや、トット君、珍しい選択ですか。そう、物はついでだと申しますから、ついでに体の洗濯もたまにはね。カバ君は泥棒遊びだってさ。
でやれ。ドロンク遊びの後は水の中でうがい。おやおや、トット君もう一度洗濯のやり直しだってさ。ご機嫌にカメさんの背中を渡ってるけど大丈夫かな。稲葉の白ウサギみたいにならなきゃいいけど。だから言ったでしょ。そこでトットくん考えた。カバくんを潜水艦にして復讐しようってんだけど、けどいた、いました。目標前方運メートル。成功。なんて喜んでいるよ。邪魔やまい。一度でくじけちゃう男がスタール。トット君、自分の失敗をカバ君のせいにして八つ当たりしてるよ。自分の不始末自分で始末ね、トット君。やったぜトット君、かっこいい。目標にされたんじゃもったいない。トット君、またまた何か目標を探してるよ。カバ君はのんびり草刈り中。トット君、いくらなんでもとりゃん。出来上がり、クロスワード芝。カ
カバ君、今度は静かにお絵描き中。トット君、またまたちょっかい出そうってんだよ。カバ君、見事なしっぺ返し。カバ君もやるやる。気取ってる？トット君、今日は大交響楽団の指揮者だよ。めちゃめちゃにされて怒るのは無理ないけど、いやーしつっこいしつっこい、カバトット。カバトトットは仲良しこよし、カバトトットでカバトット。チョチョンガデンガラリンゴデンガラリンゴデンガラリンゴ、チョチョンガデンガラリンゴデンガラリンゴ、ドン。ここは大スターアラン・トットのお屋敷。せーすげー、豪華だね。さあ、大スター、お出かけの時間だよ。なんだって顔は商売の道具だもんね。念入りに仕上げなきゃ。
次は洋服。なんたって大スターだもん。うるさいよ。おめかしした割には冴えない役やってんだね、大スターさん。カバチの恋人とチューチューチュほっとくん、いけないよね。彼女がいるなんて嘘ついちゃってさ。嘘だよ。ほら、怒った。夜が来て、少々早いが朝が来て、朝が来てもカバ君が穴から出てこないよ。そして少々早いがまた夜が来て、カバ君骨骨になっちゃうよ。ありゃりカバ君いないよ。あ、いた、いた。横穴があってよかったよかった。トット君も嬉しかったね。こりゃどうもどうも、カバトットカバ。どうひゃ、今日は朝っぱらからトット君とんだ災難に遭ってるよ。なんだってトット君ひょろ長いが苦手でね。いや、まったく。入れておくれよ、おっかさん。いや、おかばさん。
やれやれ、トット君にはやっぱりここが一番いいんだね。トット君、騒ぎすぎだよ。カバ君怒ってるぞ。怒ったカバ君、水で頭を冷やせっていうのかもよ。うん、さーて、トット君怒ったね。かっこよく家ではしたものの、大丈夫かね。住むとこあるの。カバ君はありがたいね、頼もしいよ。たとえカバ君が水の中で本を読んでも、トット君は鼻をつまんで我慢するよ。カバトット、カバトトットは仲良し小良し、カバトトットでカバトット、チョチョンがデンガラリンゴ、デンガラリンゴ、デンガラリンゴ、チョチョンがデンガラリンゴ、デンガラリンゴ、ドン。やってるやってる。トット君の昼寝を妨害する犯人はカバ君。おや、何の種まいたのかな。やがて芽を出し、美しい花が咲くでしょう。というわけにはトット君の意地にかけてもいかないよよ。うっしっし、知らぬが仏、カバ君って単純だからね。いやいや、池の中から芽が伸びてきたぞ。トット君、カバ君に無実の罪着せちゃ悪いよ。いやいや、この花何でも食べてしまう。まあ、すごい食欲。とほほ、一巻の終わり。夢だったんだよ、夢。花を愛するカバ君って美しい心の持ち主だよね。花よりも美しいのは友情だよね、カバトット。カバトトットは仲良し小良し、カバトトットでカバトット、チョチョンがデンガラリンゴ、デンガラリンゴ、デンガラリンゴ、チョチョンがデンガラリンゴ、デンガラリンゴ、ドン。カバとトットの出世物語だよ。雲にそびえるビルの一室。
どういうわけかトット君は社長で、カバ君はビルの掃除夫。トット社長、怒った怒った。ここは一番徹底的に懲らしめにゃ。トット君そのまま上にいりゃいいのに、わざわざ重りまで乗っけて下に降りようってんだよ。言わんこっちゃないでしょ。物事の運不運なんてちょっとした手違いの積み重ねなんだよね。パパトット。パパとトットは仲良し、こよし。パパとトットでカバトット。チョチョンガデンガラリンゴ、デンガラリンゴ、デンガラリンゴ、チョチョンガデンガラリンゴ、デンガラリンゴ、ドン。昔昔、あるところに大変親孝行なカバが住んでいました。でもとってもとっても貧しかったのです。貧しくとも親子揃って食べる食事はとってもおいしく、そして二人はとっても幸せでした。ところがその幸せを破る男が現れたのです。お金持ち、情けを知らぬ金貸しと相にとっと。金は天下の回り物っていうからね、カバタッと。トットは仲良し、こよし。パパとトットでカバトット。
デンガラリンゴデンガラリンゴチャチャンガデンガラリンゴデンガラリンゴドン。いつまでたってもカバとトットの二人旅。いっそにょよ、もしかしてたどり着いたはニューヨーク。カバトットマル太平洋横断に成功。モテるモテる。いやー、え、言ってない、忙しい忙しい。コット君カッコつけて一人で喋りまくってるよ。でも、どうやら一人芝居のようよ。なるほど。女性の大西洋横断者が現れたってのかい。腐らない、腐らない。世の中、新しいもの好きが多いのさ。あの人気ってな、鳥の羽より軽いんだね、カバトット。こちらカバのお家。カバくん、いい気持ちで高いびき。ほら電話が鳴ってるよ。こちらトットのお家。電話の前でイライライラのトットくん。いいよ、メケンブルク。よく気がつくね。寝てるやつは意地でも起こさねば。
無理やり起こすんじゃなかったね、とっとく。カバトトットは仲良しこよし、カバトトットでカバトット、チョチョンガデンガラリンゴ、デンガラリンゴ、デンガラリンゴ、チョチョンガデンガラリンゴ、デンガラリンゴ、ドン。カバトトットのペンキ屋さんだよ。トット君、ご機嫌で美女の看板を塗ってるけど、もう届かない。カバ君、相変わらず居眠りの名人。選手交代。ありゃあ、あだかった。おおおおおひらめいた、ひらめいた。今度はカバ君、何かひらめいたよよ。命をかけたこの仕事、果たしてうまくいきますか、どうかどうか。男ってつらいね、カバトット。カバトトットは仲良しこよし、カバトトットでカバトット、チョチョンガデンガラリンゴ、デンガラリンゴ、デンガラリンゴ、チョチョンガデンガラリンゴ、デンガラリンゴ、ドン。ブルコーはとってもとっても貧乏で、もう3日もご飯を食べていません。なぬ、ただで食事を差し上げます。こちらはトット博士の実験室。動物実験をしようってんだな。話がうますぎると思ったよ。
悪いお客に食べ荒らされちゃって哀れトットはかわいそうかわいそう。やってるやってる、トットくんのローラースケートである。かっこいい。カバくんもやりたいんだって。付き合いってのは大変なもんだよね、カバトット。これまたお珍しい。いやいや、トット君の魂が抜け出しちゃった。どう、この憎ったらしい面魂、とっとと出て行け。こうしちゃいられない。取っておけないぞ。見て、彼女誘惑してる。怒らない、嘆かない、体に悪いよ。エッチ。
そう、安静第一。どういうわけか熱が下がってきたよ。いや、今度はカバ君の魂が。でもカバ君の魂は優しいようよ、トット君。月の砂漠をはるばると、なんてそんなロマンチックな旅じゃないよよ。砂漠でお客乗っけるのはそりゃラクダの仕事に違いないけど、まあ、こう熱くちゃラクダないね。おや、ラクダのコブに水道？うそだよ。おや、今度はガソリンポンプ。トット君喜んでるけど。めくってみたってね、ないものはない。おや、水。こんなところにあるわけないよね。幻だよ。トット君とうとう気が狂っちゃった。カバ君、怪我の功名、オアシスが見つかった、なんて喜んですっとんでたけど、幻でなきゃいいね、カバトット。カバトトットは仲良し、小良し、カバトトットでカバトット。チョチョンガ、デンガラリンゴ、デンガラリンゴ、デンガラリンゴ、チョチョンガ、デンガラリンゴ、デンガラリンゴ、ドン。気の良い昼、かわいいかわいいカバちゃんが楽しそう。なんてまかわいいんでしょう。いやいや、ホットくんだ。はねはね、はね。アメくん、これでカバちゃん濡れちゃうね。そこは親心。ホットくんの住んだ後は不潔だってさ。
どうしたの？やるやる。なかなか泣き止まないんで、カバ君考えたよ。水遊びをするんだってさ。トット君嫌がってるけど、カバ君は親切なつもりなんだよ。そう騙して楽しもうったってそうはいかないよね。よーい、カバとトットのイカダ乗り競争とござい。でっかいでっかい、邪魔だね、ジャンボだね。いやいや、カバも去るもの引っ張るもの。なるほど、イカダ乗り競争ってのは丸乗りするとワニ乗り競争になっちまうんだね。カバトット、夜の街にサンタのおじさんがやってきました。今日はいい子にはとっても楽しいクリスマスイブ。Oh, sure.
来たのは金持ちトット。ウクウク。金持ちってのは汚いね。カバ君を怒った怒った。取られたものは取り返さにゃ。へえ、こんなにたくさんあったんじゃ、わかりゃしない。探し探して、とうとう朝になっちゃった。悔し涙がひとしずく。なるほど、頭いい。ついに取り戻したぞっと、あれ、ひもつき。確かめなきゃ。お化け。
だ、ウサちゃんじゃないよ。なるほどなるほど、光る苔がくっついてたんだね。いやいや、点々と続く金ピカの足跡。うん、おいおい、うわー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 。いやトット君、苔を取って何しようっての？山で取られてこのまま引き下がっちゃうトットが捨てる。作戦成功。でも餌をやらないから。そりゃないよ、かわいそうだよ。天罰てきめん。頭は使いよう、絵の具は塗りよう。あれバレちゃった。トット君の気持ちも知らないで、ひどいよひどいよ。秋の夜、カバ君今度は虫を集めてチンチロリン。もう負けずにカエルを集めて、ゲロゲロ。カバトトットは仲良しこよし、カバトトットでカバトット。チョチョンガデンガラリンゴ、デンガラリンゴ、デンガラリンゴ、チョチョンガデンガラリンゴ、デンガラリンゴ、ドン。水遊びでご機嫌。それに引き換えトット君はヨレヨレでかわいそう。おいしょ。なるほど、シャワー室を作ったとはトット君、あったまいい。のび
縮んで種ね、やっぱり届かない。カバ君、相変わらず水浴びしてご機嫌だけど、トット君は？い、いきんもちん、あ、あ、あんときたもんだ。仲良く水浴びってのは、いいもんだね、カバトット。何やら不気味なブックブックの泡出た。ネスコの恐竜かどうかわからないけど、とにかく恐竜だぞ。新聞ってのは早いね。もう写真が出てるよ。生け捕りにしようっての、そりゃどうかな。カバ君も早いね。もう来ちゃってるよ。出発先行。こちらはこちらで恐竜を探している科学者トット。こらまた失礼。わかった、読めたぞ。メスの模型で釣ろうって寸法だね。帽子かぶって羽生やしてんのかな。やったやった、捕まえたなんて本当に信じてるのかな。どう見たって骨折り損って感じだね、カバトット。トット君、何か作ろうってんだね。うまくやってよ。
れあれ、カバ君トット君の飛行機をゴリゴリ、そりゃひどいよ。ああ、そうか、カバ君は船を作ってんだよ。アホも寝て待て、何ができるのかね。作らせたら船の飾りにされちゃったよ。どうだろう、カバトット。カバトトットは仲良し小良し、カバトトットでカバトット、チョチョンガデンガラリンゴ、デンガラリンゴ、デンガラリンゴ、チョチョンガデンガラリンゴ、デンガラリンゴ、ドン。今日は何かいいことありそうだね。ほら、トット君おめかしだ。デートの時はトット君だってちゃんといい洋服を着て、花を抱えて出かけるんだよ。遠い町、お出かけの前にはちゃんと歯を磨いていくんだよ。なるほど、怠け者の考えそうなことだ。リモコン歯ブラシだってさ。やれやれ、いや、まったく、せっかくデートの日なのに。まあ、トット君なんてこんなもんさ。こりゃ大変だよ。なんともかとも哀れなもんだよ。カバトット。食べてる食べてる、頭は弱いが胃だけは丈夫なトット君。
カーバ君頭いい。自分が撒いた種だもんね。腐らない、腐らない。カバ君って親切だね、タッタ君。注射打つ印。実験だからって薬を半分しか使わないなんてトット君のケチ。注射器を大きくすればいいってもんじゃないと思うけどね。トット君、百獣の王ライオンを仕留めようってんだから調子いい。なんだ子供か。いや待てよ、お父っつぁんもいるいる。やったやった。そうそう、狙いは上からの方がつけやすいもんね。上がダメなら下がある。そうそう、よく狙って。おどおど。カーバ君、いつまで寝続けるんだろうねえ、トット。誰にだって夢中になる時ってのはあるもんだよね。
リズムに乗ってるトットくん。ここまでやることないよね。なんだ、自分も疲れたんでないの。ほら気をつけて、キツツキも始めたよ。身から出たサビだよ、トットくん。さあ、皆さんリズムに乗って楽しく、なんてよく言うけど、リズムに乗るなんてな、辛いもんだよね。カバトット。優しい優しいカバくん、お花を植えて育てようってんだよ。おやおや、聞こえてくるよ、何やら知らない怖い音。爆弾だ。
デンガラリンゴデンガラリンゴチャチャンガデンガラリンゴデンガラリンゴドン。トットくん相変わらずピンキーな夢見ちゃってるよ。トットくん、ほら起きなきゃ。カバくんの歯を磨く約束してたんじゃないの？お？そりゃないよ、トットくん。ルール違反だよ。やるやるとは聞いてたけど、トット君ずうずうしいね。カバ君も負けてないよ。コンクリートで固めちゃったぜ。自分の家だよ。カバ君はカバ君で必死の覚悟。どうせやることになるんなら最初からやりゃいいのにね。カバトット、カバトトットは仲良しごよし、カバトトットでカバトット、チャチャンガデンガラリンゴデンガラリンゴデンガラリンゴ、チャチャンガデンガラリンゴデンガラリンゴドン。おいや、カバ君、病気で寝ているおばあちゃんからの寂しくて悲しいお手紙読んでるよ。カバ君、ごちそう作ってお見舞いに行くんだってさ。カバズキンちゃん、気をつけて。トットオオカミはどういうわけか、カバズキンちゃんよりもごちそうを食べたくて先回り。ああ、ああ、カバズキンちゃんは無事おばあちゃんの家へ着きました。いやいや、トットオオカミの悪だくみ、そうとは知らずカバズキンちゃんはごちそうのお支度。あれ、何すんの？いや、栄養注射だってさ。
太る。ああ。親切も度が過ぎると迷惑になるんだよ。パパとっと。いやー、カバタトットが世界旅行に出かけようってんだよ。カバ君降ろされちゃってかわいそうかわいそう。トット君、大きな石なんか持ち出しちゃって何しようってのかな。なるほど、トランクにして持っていこうっての。ベタベタ貼られたカバ君メソメソ。あれ、もう帰りの旅路、可愛い子ちゃんに送られちゃってさ。もう我慢できない、カバ君怒っちゃったよ。あれあれ、でも助かってよかったね。乗られたら大変だって大騒ぎしてるけど、カバ君は水泳が得意だっての忘れたんだな。友達ってな、いいもんだね。お互いに大事にしなきゃね、カバトット。カバトトットは仲良しこよし、カバトトットでカバトット。チョチョンガデンガラリンゴ、デンガラリンゴ、デンガラリンゴ、チョチョンガデンガラリンゴ、デンガラリンゴ、ドン。牛より呪い、イカダに乗ってカバとトットは帰り道。やったやった、風船旅行かっこいい。その時
夢か幻か。お疲れさん、ゆっくりおやすみなさい、カバトット。卵食べたら卵、ホッキー。怪獣産んじゃう卵、エホー。なんでも解決卵。Oggi Tamagon, provetto pilota, compie un'escursione con il suo nuovo aeroplano. Che guaio! Un lupo feroce sta inseguendo un povero maialino. Sbrigati, Tamagon, devi aiutarlo! D'accordo, farò del mio meglio. Ed ecco il mostro omakase. Bravissimo! È riuscito a prenderlo al volo. Ma la situazione non è poi cambiata molto. Omakase, prima di fare retromarcia, hai guardato bene se era libero. Ma è proprio un'abitudine la tua. Il maialino è nuovamente nei guai. Come vedete, ragazzi, tutto si è risolto per il meglio, ma non per tutti. Adesso chi aiuterà Tamagon a liberarsi da quel lupo?